知らんかった。ナスってそんな力があるんですか。先生ですか。あのリング上大屋根デザインの最も具体的です。これ画期的ですね。新保二郎 の万博ラジオ。11月23日土曜日、時刻はお昼12時を回りました。先週に引き続き今週もパソナグループの万博パビリオンで要人らの接客にあたるスタッフのドレスをデザインした97歳のデザイナー藤本晴美さんにお話を伺います。辛坊治郎の万博ラジオ。藤本さん、よろしくお願いいたします。あ、こちらこそどうぞよろしく。いや、すごいっすね。いや、あの何よりもね、やっぱりあの、はい、今回、パソナの VIP 用 VIP の皆さんを接客する方々の衣装をデザインされたということで、はいはい、先生のそのデザインされたドレスが 手元に写真であるんですが、はいはい、どれも見事ですね、うん、そうですか、まあ、だからね、あの本当に今頃ね、そういう貴族の着るようなドレスなんかみんな見たことないと思うんですわ。そうですね。もうみんなね、もう今大衆の時代でしょ。はいはい。もう第二次大戦が済んでからは大衆がものすごく豊かになってるけれど、貴族とは違いますわ。だから貴族がいた時の貴族のドレスと今の、はあ、まあユニクロなんかのあれはイルギリアはね、わかるわかる、すごくわかる。私ものすごいあのあれですよ、尊敬してますよ、あのユニクロの社長ね、はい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 、スイからしたいうことで分かってんなこの人はと思ってますけれど、でもあれは私はファッションと言えるようなランクのものではないと思う、衣類やと思ってるのね、はいはいはい。先生にとって、あの藤本さんにとって、あのドレスっていうか衣装ってのはどういうものですか。私はね、それがね、あの私はもうあの子供の頃からね、うちあのおじいちゃんも父も船乗りやったんですね、はあ、だからもうあのいわゆる外国のものっていうのが割によその家に比べたらずっといっぱいあったんですよ、子供の時から。はいはい。だから私はあの母もまあおしゃれでしたけれど、洋服屋さんがうちへ入ってたし、だから私がね、母がね、もうあなたは子供のくせにもう洋服屋さんに文句言ってするから、もうものすぐ嫌やから、もう女学校出たらすぐ洋裁習って自分の服は自分で作んなさいって言われたのは、そもそもあの洋裁を習った一番初めの同期ですわ。あの、うん、まあ、別に疑ってるわけでは全然ないんですが、一応確認なんですけれども、うん、はい、第二次世界大戦中っていうのはどこでどうしてらっしゃったんですか。もう私らもうね、それこそ辛坊さんすごい人生いけてますよ、はあ、私があの生まれて、それで下の妹が5つ違いなんですけど、はいはいはい、その人がもう満州事変ね、生まれたとこ、はい、はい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 。それで結局その私が小学校に上がって1932年ですね、上がった頃からもう それがあって、この日中戦争が始まって、はい、それで女学校の 3年生の時に大東亜戦争が始まって、卒業したところはまだ終戦になってなくて、1年挺身隊っていうとこで、はいはいはい、あのいわゆる工場へなんか働いて、1年経って18歳の時が昭和20年の終戦ですわ。ああ、その頃はお住まいだったのは神戸ですか。神戸、ずっと神戸にいたんです。神戸もあの戦争末期は結構あのもう 大空襲、ね、はい、どれだけ B29 が空襲したか、あ、まあ一般、まあ一般私らを切って防空壕入って、あの逃げてましたよ。もう泣きながら、ちょうど母がその時妹の疎開先行ってたんで、父と私と2人がいたんですね、家に。はいはいはい。それでお父さんと2人で庭からずっと神戸が全部焼けるとこ、もう泣きながら見てました。あら。で、戦争が終わった後、あのいわゆるその洋裁学校へ入られたのが18ぐらいの時ですか。洋裁はね、あの戦争がまだ
ずっと続いてる時にね、はい、私夜間のね、はい、あれの行ったの、私妖怪習いたいで、まあ戦後それからずっとデザイナーとして活躍されて、まあ、あのさっきの万博で1970年の時ってあの40代ですよね。あの時面白かったわ。もうね、日本が上り坂で、はい、バーって勢いがあるでしょ、私たち神戸のね、あのいろんなあの神戸っ子っていう雑誌があって、そこの小泉美希子さんっていう編集長の妹が、あの私らと仲良しで、はい、あのみんないろんなことをしている人がいるけれど、これでグループ作ろういうことで10人ぐらいで、はい、マカンブッサールっていうグループ作ったんですね。でそのマカンブッサールっていうのはマレー語で大食感いう意味なんですわ。それでね、1ヶ月にいっぺんみんなで集まってご飯食べて、一人男性を呼ぶいうので、はあ、ずっと続けて、もうすごく有名になって、ええ、それでもうしまいに市長やそんなのが呼んでくれみたいなぐらいになったんですよ。ええ、それで男の人がそれの真似してバーボンクラブなんかの作ったりしたぐらいで、はあ、もうそのマカンブスタールものすごいね、結局日本舞踊からもうバレエの人から絵描きからデザイナーから言うていろんな種類の人が全部いたの。へ、楽しかったですか。え、その頃楽しかったでしょうね。楽しかったわ。で万博もね、はい、夜にねタクつきに行こう言うてね、タクシーをね2台ぐらいチャーターしてね、はいはいはい、それでねバーっとねあそこの千里までね車乗って行ってたのよ。神戸から。神戸から。また豊かな時代ですね考えてみたら。いや、みんな稼いでたからね。はあ。それでね晩に行ってね、もうなぜ美味しいもん食べに行こう言うてで、はあ、あれで晩に食べに行くから万博や言うてね、はい、もう本当に万博から万博ね。それにしてもね、その70年万博から来年って55年経って、ね、その55年経った万博のパビリオンの衣装のデザインをするとはさすがに思わなかったでしょ。思わなかったでしょ。私ね、あのもう南部さんとはものすごく古い知り合いだし、パソナのオーナーのね、はいはい、うん、で私自身はずっとその自分のライフワークと思ってる日本の伝統の布、その日本人を一番美しく見せるように考えられて、はい、日本の気候風土に合うように作られた布地で、私はよそ行きの英服作ってやろうと思ったわけ。今回の、デザインの、まあ、コンセプトちゅうてもなかなか難しいと思いますけど、どんな思いでお作りになられたんですか。いや、それは私はやね、自分がずっと今までその日本のその伝統のその布いうのがいかに世界に類がないぐらい美しいものかってずっと思ってるから、ええ、ドレスを作る精神としたら何のことありもないですし、いつも私が作りたいと思ってるようなものを作ってるわけ。はい、やっぱりね、あの自分たちが戦争に負けて初めてそのフランスとかそんなのファッションいうものを見たときにね、そのファッション、あのフランスなんかでも結局第二次大戦以降は三宅一生とか高田健三とかいうのがね、パリへ行ってものすごく頑張って、まだあのオートクチュールではかなわないけれど、はい、プレタだと負けない言うて両手を一生懸命やったでしょ、はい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 、でもそういう風な時でもやっぱりオートクチュールっていうのはもう別格やったんですわ。一点物ですね、要するにね。森花江さんのね、はい、やってた森花江さんだけが会員、向こうのオートクチュールの会員、はいはい、でもその子今でもあの有名なその先生方がパリでいいお店持っとってんですよ。でもね、やっぱりオートクチュールは歯が立たんいうぐらいその難しい世界なんです。まさにあの貴族御用達一点物、ね、私らも習った時にこの一着何千万円ってきたから、もうなんでそんな、ね、そうなんだ、宝石が全部本物やよね。まあそういう世界ですよね、うん、だからいわゆるプレタ の, あの既製服の世界とは全く違う分野ですよね。今回の先生がデザインされたこれは全部一点物ですか、それともあのもちろんそうですよ。まさにオートクチュールですね。だって
日本で一番初めに染め師として人間国宝になった田畑喜八、三代目田畑喜八の先生の、はい、私デザインを今 5代目なんですけどね、5代目さんと親しくしてもらってるんで頼んで染めてもらったの。いやそれはすごいですね。なんとかなんとか私ね会場でね見たい見たいよ、うん、それでねそれがね白地でね松竹梅のね、はい、それだけでそれがいわゆる青い色にで松竹梅が出てるんですわ白地にね。それにねさすが人間国宝と思ったね。薄い上品な色のピンクがパーッと端にね色してあんのよ。いやーやっぱりものすごいもう品のいい色気いうんかな、びっくりした。正直申し上げて先生今日スタジオに来ていただかなくて僕は良かったと思います。というのがですね私今日着てるものを見られたくない、うん、本当に大変勉強になりました。すごい楽しみしてます。ありがとうございました。ぜひまた一度スタジオに遊びに来てください。ぜひぜひ一遍お目にかかりたいと思ってます、はい、ありがとうございました、はい、はい、ありがとう。どうも2週にわたってお話を伺いましたデザイナーの藤本晴美さんでした。ありがとうございました。びっくりしましたね、はい、びっくりした。なんつうか人間って年齢では測れないっすよね、うん、パワーありましたね藤本さん。だってさ俺例えば98だから今の藤本さんの年齢まで達しようと思ったらあと30年は生きてなきゃいけないわけでしょ。そうですね無理いや無理で、だから年齢をやっぱり話題にすることが申し訳ないなと思っちゃうもんね、うん、関係ないそこじゃない、うん、関係ないっていう。いや福藤さん、はい、長いよこれから人生。私も100歳ぐらいまで生きるとなるとあと何年75年。頑張ってね。はい。辛坊治郎の万博ラジオ、ここまでの相手は辛坊治郎と ABC アナウンサーの福藤彩でした。また来週。